ヘローヘロー、カナダからこんにちは、トメイトです。はい、今回はですね、50万円からスタートするファイヤーへの道のりという企画をやっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。ですね、この企画ではですね、50万円を元手に、株式投資を、中心にやってですね、ファイヤーを目指していくという夢のある企画でございます。はい。それでですね、僕がやっていく戦略ですが、基本的にスイングトレードと呼ばれる、トレードスタイルを使ってやっていきたいなと思っております。でですね、この、投資判断というか、買う判断、ですね、月足と、週足の両方で、上昇トレンドが、確認できたとき、その上昇トレンドについていくという、戦略ですね。その時に使うツールは、形状分析、それからMACD、スローストキャスティクス、それから一目金衡表、ここら辺を使っていきたいなというところです。それから、投資銘柄。投資銘柄は、個別銘柄をメインに選びながら、ETF にも、少し分散していくような形で、考えています。という感じで、あまり、ハイとは狙わないでも、キャピタルゲインを中心に狙っていくような感じになりますね。僕はもう今、カナダ在住なんですけども、キャピタルゲインを狙っていった方が、税制上有利っていうところと、あと、そうですね、やっぱり配当の方にフォーカスしてしまうと、売るべきタイミングっていうところがわからなくなってしまって、結局、損をしてしまうっていうこともあるので、キャピタルゲインっていう形で、やっていきたいなと思っています。それでですね、僕の、戦略っていうところを、まずは有効性の検証っていうことをね、ちょっとやっていきたいなと思っています。はい。今画面に出ているのは、ソニーのチャートですね。ソニーの月足チャートです。ちょっとごちゃごちゃしてる感じに見えるかなと思うんですけども、僕は先ほども、お話しした通り、月足で、上昇トレンドが確認できたところで、エントリーっていうところなので、特に大体この MACD ですね。MACD を見て入っていくっていう感じで考えています。なので、僕の戦略だと、大体ここら辺のタイミングで入っていくみたいな、そんな感じですね。はい。で、これはすごく極端な、ね、チャートなんですけども、ソニーなんかを見ると、これ、長いも12年、13年にも及ぶ、ダウントレンドを、境に大きくまた上がっていってるっていうことがね、見えるんですね。そして、このチャートを見ると、そこを確認してから雲を、ね、一目均衡表の雲を突き抜けて、ぐんぐんと力強く伸びていってるのが確認できます。僕はこういう風なことが再現できるような銘柄がないかなっていうことで、個別銘柄を、今探していて、その中で、今は市場のテーマにもよくやっぱりなってるんですが、インフレ、原油高っていうことが言われてます。そして、今、原油高を受けて、カナダだと、小型株ですね、原油産油、産業の、小型株に、ちょっとそういった期待が、持てるようなところがあるような、そんなちょっと印象を受けています。例えばですね、僕はちょっと今、これは面白いなと思って見てたのが、この、アタバスカオイルコーポレーションですね。これなんかも見ると、本当に長いダウントレンドがついてきてます。2011年を、トップにして、そしてここまでですね、もうかれこれ、10年ぐらい、長いダウントレンドが続いてきて、今ようやく、そうですね、雲を突き抜けようか。実際ちょっと突き抜けてるんですかね。突き抜けようかっていうところなんですね。それで、さらに言うと、僕のね、タイミングだと、MACD が反転してぶつき足で、ここで、入っていきたいっていうところですね。ちょっとこのチャートにね、この銘柄の、この部分、気がつね、ちょっと遅かったので、実際に取りのタイミングが少しちょっと遅いんですけども、想定通りに、ここで入ってたら、少なくとも50%
です。50% 今取れてるっていう、状況ですね。で、何がちょっと今から期待できるかっていうところなんですけども、これまでの、原油の動きにね、結構素直に反応してきてて、そして、すごい原油上がってるんですけど、株価が全然ついていってないんですね。はい。で、こういったところは、他の、産油関係の、株でも、市場全体で、ね、ちっちゃいところ結構共通して見られるんですね。この秋田ドリリングなんかもそうなんですけど。はい。ここはまたちょっと雲にも入ってないんですけどね。はい。ただちょっとこれなんかも見ていくと面白いのが、こうやってね、トレンドラインでね、テーブル線ちょっと引っ張ってあげると、これは抜けたんじゃないかということがちょっとね、確認できるところなんです。だからここからちょっとね、大きな、伸びがひょっとしたら期待できるかなっていうところがありますよね。ここもやっぱりね、十何年っていう長いトレンドがね、ダウントレンドがついてきたところなので、今後の反発っていうところは、お金さえね、入ってくれば、力強いものがね、期待できるんじゃないかなっていうところで、今はこういった小型のエネルギー株ですね、っていうところをよく見ていますね。あと、この間も、レポートが出てたんですけどね、会社のこの SGI、サージエナジーなんかも、ずっとしばらくね、配当金出してなかったのも、すごく原油も上がって、それで、ものすごくね、利益が上がったっていうことで、今年は配当金も出しますよっていうふうな、かなりね、力強いレポートも出ています。ここにしてもやっぱり、まだ、原油の価格にくっついていってないんですね。ものすごい乖離がしている。なので、非常に期待が持てるところかなっていうところで、僕はですね、今、エネルギー関の株に、結構分散して、ここら辺ちょっと投資をしていますね。ここですね、とりあえず向こう3ヶ月ぐらいちょっと様子を見て、期待通りにしてくれたらいいかなっていうようなところです。はい。そんなところですね。今後の動き、ちょっと期待したいなというところです。はい。あとですね、今後、どういった投資対象に、お金をね、振っていくのかっていうところなんですけども、今はやっぱりテック系が弱いなーっていうのがやっぱ全体として見られるかなと思うんですね。でもやっぱりテック系はね、やっぱり、動きが大きく、キャピタルゲインね、狙っていく上では、やっぱり魅力的なところもあるので、今後、どこかエントリーですね、できる、チャンスがあればいいなと思ってるのがね、例えばクラウド MD とかですね、もうこれなんかほんとひどいチャートですね。もうなんかね、もうこれ大体地獄のようなね、チャートではあるんですけども、一歩通行っていうことはないので、どこかでね、反発する、タイミングがあるかなと思うので、チャンスを狙っていけたらいいかなと思いますね。要、注目ってところですね。似たようなところで言うと、モンゴなんかもね、ちょっと面白いかなと思いますね。とてもじゃないけど、今入れるようなね、チャートではないですけどね。これなんかも、月足で、エントリー、ね、するチャンスっていうのは、一昨年、1年半ぐらい前かな、ちょっとあったんですね。なので、もし入っていればね、それなりに取れていた可能性はありますよね。今はどうでもないですけど。はい。という感じでね、カナダね、TSX ですね、トロントストックエクスチェンジに上場している、小型銘柄っていうのは、魅力的なね、ものも多いかなと思うので、チャンスを狙って追いかけていきたいなと思っております。というわけで、すごくね、簡単ですけど、初回、わざわざ見ていただきありがとうございました。では、失礼します。